地に今も残る豪壮な火祭りで、火災鎮護と五穀豊穣を祈願するものです。この伝統をモチーフにしたスーパー大賀瀬が今年もこれから再現されます。60尺300貫のスーパー大賀瀬が今年も立ち上がりました。会場の皆様、温かい拍手をお願いします。ゆっくり回せよ。